てありがとうございます。こんばんは、坂口真太郎です。こんばんは。ちょっと僕は今ポーズはないけど、ちょっとあの髪色がちょっとあれなんで、単純に知っているかもしれないですけど、すごく素敵な素晴らしい作品がやっと皆さんの前でお見せできる機会に恵まれて、今日はすごく楽しみです。大変だったのはやっぱりギターでしたね。僕はこの、あの初めてすごくギターを手に取ったんですけど、もう本当に何のコードも分かんない状態から始めた。それはもちろん流星もあの勇気も一緒なんですけど、あのゼロだったんですよ。聞きました、宮にも。あのライブのシーンとかもただ立ってるだけで、もギターを持ってるっていうより持たれてる。なんかすごいそうだし、もしかしたら坂口さんは皆さんのことを見舞って。いや、私も学生時代にバンドを組んだことがなかったので、はい、バンドを組むっていうことが初挑戦で、初体験ですごい新鮮だったんですよね。こう合わせていくうちに、あれ今のすごい良かったんじゃないって私が言った時に、3人がめちゃめちゃ嬉しそうな顔してくれて、ちょっと俺はそうだよね。だって俺ら、だってこのぐらいの時期じゃない？最初みんな各々個人的にレッスンやってた、初めて楽器を借りてやるってなったのは本当に去年とかぐらいから。で結局みんなで3人でまず合わせて、うんうん、あ、俺意外とやれるじゃんって思って、そっから美和ちゃん入ってやったらみんなもう緊張しまくるっていう。前に立ってる重圧感がすごいですよね。すごい、やっぱりプレッシャー出して、後ろはプレッシャー感じてました、本当に。あと作品撮ってる間もさ、やっぱ音楽シーンだとさ、目つきが変わるじゃん。そうすごいですね。もうプロの、そうプロの瞬間を時々垣間見るってありましたね。本当？和気あいあいだった。めちゃくちゃ和気あいあいだけど、私は自分が書いた曲をこんなにキラキラした俳優さんが一生懸命演奏して練習してくれてるっていうのはすごい感激してました。女子代表として言ってほしいこと、言ってほしいことでもいいですよ。何でしょう。やっぱり地図男子って、リクと葵の関係でもそうなんですけど、リクっていつも葵のことを目で追ってて、はい、こう追いかけてるじゃないですか。そうです。地図男子ってやっぱりこう地図にその相手のことをずっと見守ってくれてるから、些細なことにも気づいてくれるんじゃないかなって思っていて、例えばまあちょっと寒いなって思った時に、こうそっと寒いだろうなと思ってこうコートをかけてくれるとか、そういったこうさりげない優しさがなんか一途男子にしてほしいことじゃないかな、なんて。私個人的には最近ちょっと浮気される役をやっていたので、一途男子に関してはすごく憧れとか妄想が膨らむんですけど、そうですね、なんか基本はしてあげたいタイプなんですけど、こっちが疲れて仕事から帰ったくらいに不器用な一途男子がこう頑張ってご飯作ってお帰りって言ってくれたのめちゃくちゃいいなって思います。じゃあ僕はちょっとフライパン買うところから始めます。冷蔵庫は買ったんだね。冷蔵庫は君と話